不思議だと思いませんか？かつての日本の家には、部屋と部屋をがっちり区切る固定された壁がほとんどありませんでした。今のように一度建てたら動かせない分厚い壁で空間を完全に分ける。そんな発想は日本の住まいではあまり主役ではなかったんです。もちろんこれには理由があります。一番の理由は日本の耐え難いほどの蒸し暑さです。湿気に満ちたこの国で家を密封してしまえば木は腐り人は病んでしまう。風を止めた瞬間、家そのものが弱くなっていく。だから日本人は生き延びるために閉じる家を選ばなかった。空間を固めるのではなく、風を通す道を残したんです。でも面白いのはここからです。部屋を完全に仕切れないということは、音も気配も光もどこかでつながっているということ。普通に考えればこれはとても不便な暮らしです。プライバシーも曖昧で落ち着かない。けれど日本人はその壁の不安さを単なる我慢で終わらせませんでした。仕切りがないなら仕切りがないなりに美しい生き方を作ればいい。宿命を美学へと変えていったんです。その結果、日本は世界でも稀なある能力を手に入れることになります。それは目には見えない境界線を感じ取り、相手の気配を読み取り、距離をそっと調整する力。今夜は私たちが忘れかけている日本の境界線の話をゆっくりと紐解いていきましょう。皆さん、こんばんは。やしゃまる歴史からのお便りチャンネルのやしゃまるです。今夜もこの静かな場所に立ち寄ってくださって本当にありがとうございます。さて、今皆さんはどんな部屋でこの動画をご覧になっていますでしょうか？現代の家は分厚い壁と頑丈なドアに守られています。冷暖房も整い、音も遮られ、プライバシーはほぼ完璧です。けれど、その完璧な壁の向こう側で、私たちは時折、大切な人の気配にさえ鈍くなってはいないでしょうか。今日この動画を最後までご覧いただいた後、皆さんが自分の部屋にある襖や段差、そして何気ない空間をこれまでとは少し違う目で見つめていただけたら私はとても嬉しいです。ああ、この襖がここにあるのは厳しい自然の中で私たちが手に入れた優しさの跡だったんだなぁなんて。そんな風にですね、気づいた瞬間、心がふわっと軽くなる。ただの仕切りだと思っていたものが、実は自分を包み込む呼吸のような存在だったと感じられる。明日からの景色がほんの少しだけ愛おしくなる。今日はそんなお話をゆっくりと紡いでいきたいと思います。今回このテーマを取り上げようと思ったきっかけは、以前配信したなぜ昔の日本人は部屋を温めない道を選んだのかという動画でした。あの動画にですね、本当にたくさんのコメントをいただきました。その中で改めて湧いてきた疑問が、そもそも日本の家はなぜこのような形になったんだろうということでした。調べていくうちにですね、私は何度もなるほどと驚かされました。日本の家の作りには確かな理由があり、そしてその理由こそが日本という国の性格を形作っていたのだと感じたんです。今日はその時私が胸の奥で感じたことを皆さんにもそっとお届けできればなと思っております。もしこの動画を最後まで見ていただけて、なんだかいいな、少しほっこりしたな、そんな風に思っていただけたらとても嬉しいです。できればその際はぜひチャンネル登録や高評価で応援していただけると励みになります。それではですね、今夜も歴史からのお便りを一緒に開いていきましょう。第1章、気候という厳しい先生。さて、まず日本人がなぜこれほどまでに壁を持たなかったのか、その根っこから探っていきましょう。結論から言ってしまえば、それは日本の高温多湿という過酷な環境が日本人にとっての厳しい先生だったからです。自然は容赦なく教えてくれます。閉じるなと。西洋の石造りの家は外敵や寒さから身を守るためのシェルターです。寒さの厳しい土地では熱を逃がさないことが最優先でした。けれど日本にはそれ以上に手強い敵がいました。それが湿気です。島国である日本の夏は空気そのものが水分を多く含んでいます。風を通さなければ家は蒸れ、木は腐り、畳は傷み、人の体まで弱ってしまう。だからこそ鎌倉時代の随筆家、吉田兼好はこう書きました。家の作りやうは夏を旨とすべし。これはどういう意味なのでしょうか。直訳すると、
家は夏を基準にして作りなさいということです。つまり、一番辛い季節をどう乗り切るかを考えて家を建てなさいという教えです。冬は着込めば耐えられる。火を焚けばしのげる。でも、蒸し暑さだけは閉じた瞬間に逃げ場がなくなる。健康はそれを知っていました。だから夏を基準にと言ったんです。これは単なる好みではありません。当時の人々にとって、まさに生き延びるための知恵でした。壁で閉じ込めることが許されなかった日本人は、家を箱にすることを諦めます。その代わりに選んだのは、屋根のついた風の通り道。柱と針で骨組みを作り、そこに風を流す。日本建築の最大の特徴であるあの開放感。実はそれは美意識から生まれたというよりも、まずはこの厳しい自然環境から、いわば半ば強制的に導き出された形だったんです。自然が日本人にそうさせた。そして日本人はその宿題をただこなすだけで終わらせなかった。ここから先が面白いところなんですね。第2章、不便を美学に変える知恵。さて、ここからが日本人のすごいところです。壁を作らないということはどういうことなのか。それはつまり、プライバシーがほとんどないということです。音も影も温度もどこかでつながっている。誰かが建てた物音も咳払いも気配もすぐ伝わってしまう。普通に考えればこれはかなりのストレスです。落ち着かないし不便だし時には息苦しい。けれど当時の人々はそこで発想の転換をしました。だったら壁がなくてもお互いが心地よくいられる心を育てればいいのではないか。物理的な壁で遮断できないなら目に見えない心の調整役を作ればいい。完全に閉じるのではなく、そっと距離を測る感覚を磨けばいい。その知恵の結晶が皆さんもよく知っている襖や障子、そして仕切りの文化です。これは壁のように相手を完全に拒絶しません。光を通し、音も通し、気配も通す。でも同時に、ここからは私の場所ですよというメッセージだけはきちんと伝える。仕切っているのにつながっている。この一見矛盾した状態を日本人は襖一枚というあまりにも繊細な発明で実現しました。自然という抗えない宿敵を受け入れながら、その不便さを世界でも類を見ないほど奥ゆかしい距離感へと昇華させてしまったんです。そう考えてみると、これってなかなかすごいことだと思いませんか？第3章、秘めないという贅沢。さて、壁で空間を固定しなかった日本人は、もう一つ大きな贈り物を手に入れました。それが間という発想です。壁でがっちり区切られた家では、この部屋は寝室、この部屋は食事をする場所と用途がはっきりと決まっていますよね。けれど、仕切りが動かせる日本の家では、空間はいつも途中の状態にあります。朝は居間だった場所が、昼には客間になり、夜には寝室になる。同じ空間が時間とともに役割を変えていく。まるで家そのものが呼吸をしているように、日本人は家を完成された箱としてではなく、そこに住む人の暮らしに合わせて姿を変える。まさに生き物のように捉えていたのかもしれません。ここがとても面白いところなんです。この部屋はこれ専用と決めない。余白を残しておく。それを一見すると不便です。効率も悪いし曖昧です。でもその曖昧こそが人の気配や施設の移ろいをそっと受け入れる余裕を満たしました。急な来客があっても季節が変わっても家は柔らかく姿を変えることができる。決めない、固定しない、閉じない。それは日本人が気候に鍛えられながら身につけた一つの贅沢だったのではないかなって私は思いました。余白があるからこそそこに風が通り人が入り時間が流れる。間とは何もない空間ではありません。それは可能性を閉じないための空間。決めすぎないことの豊かさを日本人は住まいの中で静かに育んできたんだなぁなんて、そんな風に私は思いました。そしてその感覚はいつの間にか私たちの心の在り方にも染み込んでいったのかもしれません。第4章、敷居が教えてくれる信頼の境界線。さて、空間を固定せず間を大切にしてきた日本人。けれど、だからといって何もかもが曖昧だったわけではありません。
ちゃんと境界線はありました。ただしそれは分厚い壁でも重たい扉でもありませんでした。それはたった数センチの木、敷居です。この小さな一本の木には実はとても大きな意味が込められています。物理的に見れば誰でも簡単にまたげる高さです。飛び越えようと思えば何の力もいらない。けれど私たちはそれをまたぐとき、自然と少しだけ背筋が伸びる。お邪魔します。その一言が心の中に生まれる。不思議ですよね。壁のように遮断しているわけでもないのに、ちゃんとここから先は別の空間ですよと伝わる。それは日本人が長い時間をかけて育んできた信頼の文化だったのかもしれません。壁で押し返すのではなく、相手が読み取ってくれることを前提にする。強制ではなく配慮に委ねる。超えられるけどむやみに超えない。この繊細な感覚は壁に頼らずに暮らしてきた歴史の中で磨かれていったものなのかななんて思いました。考えてみれば壁は物理的な力で人を分けます。でも敷居は心の力で境界を作る。どちらかが強いかではありません。どちらかが優れているかでもありません。けれど日本人は後者を選びました。抗えない自然の中で閉じることができなかったからこそ、相手を信頼するという方法で境界線を引いたんです。この細い一本の木は実は日本人の精神性そのものだったのかもしれません。そしてここまで来るともう一つの疑問が浮かび上がってきます。現代の私たちはこの信頼の境界線をまだ持っているでしょうか。第5章、失われた気配という愛。さて、ここで少しだけ現代に目を向けていきましょう。私たちは今、かつての日本人が手に入れられなかったかもしれない完璧な壁を持っています。冷暖房は効き、防音も万全、鍵のかかる個室、プライバシーはほぼ完全に守られています。とても快適です。とても便利です。けれど、その代わりに私たちは何かを手放してしまったのかもしれません。それが気配を感じる力です。襖一枚越しに聞こえてくる家族の衣服のすれの音、障子にぼんやり映る庭木の揺れる影、姿は見えないけど、そこに誰かがいるとわかる安心感。日本人は壁がなかったからこそ目に見えない情報を皮膚感覚で受け取ってきました。音の大きさ、足音の速さ、襖の開け方、そこから相手の気持ちをそっと押し量る。今は話しかけない方がいいのかな。今日は少し元気がないのかな。そんな繊細な読み取りは遮断しない空間だったからこそ育ったのです。でも今、ドアを閉じてしまえば、音も気配も簡単に消えてしまう。見えないものはなかったことになる。完璧な壁がいつの間にか心の壁に変わってはいないでしょうか。隣の部屋にいる人の寂しさに気づけなくなっていないでしょうか。これは昔が良かったとかそういった話ではありません。ただ、かつて私たちの祖先は不便さの中で気配という優しさを育んできた。その事実を少しだけ思い出してみたいのです。壁を壊す必要はありません。でも壁の向こうにいる誰かの存在にほんの少しだけ耳を澄ませてみる。それだけで空間は少しだけ暖かくなるのかもしれません。第6章、今の暮らしをふわりと軽くするために。もし明日皆さんがドアノブに手をかけたとき、あるいは襖や引き戸にそっと閉めるとき、ほんの一瞬だけ今日のお話を思い出してみてください。日本人はあの蒸し暑い夏を生き延びるために壁を厚くするのではなく、心を柔らかくする道を選びました。閉じ込める代わりに感じ取る。遮断する代わりに調節する。それがあの襖一枚の文化でした。今、私たちの家には立派な壁があります。それを壊す必要は全くありません。でも、ドアを閉めようという行為を拒絶ではなく、ここからはあなたの時間ですよというささやかな思いやりに変えることはできるかもしれません。ノックを一度優しくする。足音を少しだけ静かにする。相手の返事をほんの少し待つ。そんな小さな仕草の中に、かつて日本人が育んできた気配の文化は今もちゃんと息づかせることができるはずです。壁がある時代だったからこそ、意識してつながりを感じる。それは失われたものを取り戻すというより、昔から私たちの中にある感覚を思い出すことなのかもしれません。気候に鍛えられ、不便さに育てられた。
あの優しい距離感。それはきっと冷え切った空間をふんわりと温めてくれる力を持っています。今日からほんの少しだけ壁の向こうにいる誰かの気配を感じてみる。それだけで暮らしは少しだけ柔らかくなるのではないでしょうか。最終章、気配の温かさを知る皆さんへ。日本人は壁で人を分けませんでした。分厚い石や鉄で遮断するのではなく、風を通し、光を通し、気配を通す。厳しい気候という宿命を受け入れながら、その不便さの中で感じる力を育んできた民族です。家を作るときに大切にしていたのは頑丈さだけではありませんでした。自然と、そして他者と心地よくつながっていられるという安心感。それこそが日本の住まいの根っこにあった願いだったのかもしれません。私たちは今完璧な壁を手に入れました。けれど、その壁の向こうにいる人のぬくもりまで閉じてしまう必要はありません。目には見えなくても、そこに誰かがいるということ。その気配をほんの少し感じるだけで世界は柔らかくなります。今夜、もし皆さんが眠りにつくその部屋、静かな天井の向こうに、廊下の向こうに、街の向こうに、目には見えないけど確かに存在する誰かがいる。その事実を少しだけ温かく感じていただけたなら、私はとても嬉しく思います。もしよろしければ、皆さんの暮らしの中でふと感じた、ここが日本的だなと思う瞬間や、襖や障子にまつわる思い出があれば、ぜひコメント欄で教えてください。皆さんからのお便りをいつも楽しみにしております。それでは今夜はこの辺りで、明日の朝、窓から光が差し込む光が、いつもよりほんの少し優しく感じられますように。最後までお付き合いいただきありがとうございました。今日もこちらの内容をまとめた AI の歌で締めたいと思います。それではお聴きください。そしてまた次回のお便りでお会いしましょう。やしゃまるでした。風の通り道にそっと立つ家、閉じないことで守ってきた湿った夏の深い息を受け止めながら生きてきた。壁を作れば楽だったのに、遮れば安心できたのに、それでも選んだ透ける光、障子越しに揺れる誰かの影、音は消えない気配は残る、つながることから逃げなかった、閉じない代わりに育てたもの、それは柔らかな距離、またげるほどの小さな境界、それでも心は立ち止まる。襖一枚の約束、超えられるけど超えない優しさ、壁よりも強いものがある、それは信じるということ、見えない線を感じながら触れずにそっと寄り添って、気配のぬくもり胸に抱き、今日も風を通す、決めない空間揺れる役割、朝は今で夜は夢の場所、間という名の静かな余白、そこに流れる時間の音、家は箱じゃない呼吸するもの、人と季節で形を変える、固めないから壊れない、柔らかさは強さになる、閉じないことで見えてくる、誰かのことをかすかな明かり、
襖一枚の約束拒まずに境界を引く押し返すより委ねる心それがこの国の知恵扉の向こうの寂しさに気づける耳を忘れずにそっとノックを一つだけ未来へ残したい完璧な壁を手に入れても決してはいけない気合がある音の向こうに影の向こうに誰かの想いが息をしてる閉じ込めないで感じていたい見えない糸でつながる世界襖一枚の約束風を通して光を分けて越えられるから大切にするその曖昧さを抱きしめて今ドアノブに触れるたび思い出してほしい壁の向こうにも暖かな命があること静かな夜の天井の下見えない誰かと同じ空気ふわりと揺れる心の間それが日本の